はい、どうも、コードです。今回ですけども、こちらのね、ドラゴンクエストウォーク、最近ね、もう新しく出たこの、竜王装備、このね、福吹をね、ちょっと、石が今5100個あるんで、まあ、とりあえず10連ちょっと引いてみたいなって思ってます。今ね、装備が、ほぼストーリーで手に入れたものしかないんで、まだガチャね、全然引いてなかったんで、まあ、初10連ガチャっていうのも含めて、今回はね、この竜王装備、これをね、当てていきたいなって思ってます。これは、まあ、竜王のコスプレみたいな、そういう感じの装備ですね。で、全部で4種類ですね、当たり枠は。まあ、杖は、ドルモアができると。まあ、他は、まあ、コスプレ、ただのコスプレなんですけど、まあ、多分強いと思うんで、とりあえずね、当てていきたいなって思ってます。では、早速、10連、引いていきますか。10連いきます。お。いやー、どうだ。金は3つです。お、虹に変わりました。一つ。おー、マジックチャクラムですね。まあ、とりあえずね、装備は全然持ってないんで、とりあえず、星4でもね、今は嬉しいです。はい。星3ですね、次は。で、こちらも星3。おー、星3ですね。お、金です。はい。レックスの斧が出ましたね。まあ、バトルレックスの斧みたいなやつですね。で、続いては、お、こちらも斧です。で、あ、かぶりましたね。マジックチャクラムです。多分こちら盾ですね。はい、魔法使いの服は星さんです。お、キングアックスですね。こちらは星4ですね。いや、ちょっと斧しか出ないですね。剣とか本当は欲しいんですけどね。お、で、最後は虹色です。おー。はい、ということで、王宮魔術師ローブですね。福引きと。という感じで、今回は、これですね。星5枠が一つ出ました。王宮魔術師ローブの下ですね。いやー、このレベルとか、そうですね、なんか、いろんな装備にも、強化要素が結構あるっぽいんで、まあ、あんまりよくわかんないんですけど、とりあえずね、まあ、装備結構出てよかったです。はい。という感じで、今回はね、まあ、初めての10連ガチャ、ちょっと引いてみたんですけど、まあ、星5が1体出たんで、まあ、個人的にはいいかなって思ってます。まあ、とりあえずね、後でここに装備させて、まあ、まだはね、章は2章ぐらいしか進んでないんですけど、まあ、今後、どんどん進めていけたらなって思ってます。またね、石とか溜まったり、新しいガチャ来たら動画にしたいと思います。というわけで、コードでした。チャンネル登録、高評価お願いします。では、さようなら。